さんこんにちは。ダシテレチベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビのデンジン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CGA に関する1週間のニュースをお送りします。ではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は慈悲の心と自尊心の重要性について講演をしました。中国当局はキルティ総員の34歳の僧侶ロブサン・チョペルを拘束しました。ペンバツリン出席大臣はヨーロッパを公式訪問してイタリア、ボルツワノ自治権の知事らと会談しました。ガルマ神経代表は ACT チベット人コミュニティの次期役員を歓待しました。国際会議 Finding Common Ground 2021を台北市で開催しました。ダライラマ法王の米国議会金メダル授与14周年記念式典はワシントン DC で開催されました。10月26日火曜日、ダライラマ法王はコロラド大学およびレネ・クラウン・ウェルネス・インスティテュートの教授陣とのバーチャルイベントの中で教育分野における慈悲の心かつ自尊心の重要性について講演しました。中国当局は今月の初め、アバ自治区の34歳の僧侶ロブサン・チョベル氏と他数名の僧侶を拘束しました。逮捕された彼らの所在や詳細は現時点で不明です。ロブサン・チョペルは過去にも2回中国当局に逮捕されました。2008年にチベットのラサ首都で、2011年には再度アバ自治区で逮捕されました。当時は4ヶ月間以上拘留されていました。欧州への公式訪問中のペンバツリン出席大臣は10月28日木曜日、ボルツワノ自治権の知事アルノ・コンパーチェル博士と面会しました。大臣は10月27日水曜日、インド北東部のチベット人居留地の公式訪問に続いて欧州に出発し、一連の公式イベントに参加する予定です。まずイタリアで、大臣はボルツワノの民間研究所であるユラークリサーチのロラント・セナ所長、ゲンタ・コロニア博士と会談しました。会談では出席大臣はダライラマ法王が提唱する中国政府との関係における中道アプローチの政策について語り、チベット問題への関心を高めるための努力を求めました。大臣は10月28日金曜日、ローマで IPEC 対中政策に関する列国議会連盟の会議に参加する予定です。世界各地の約200名の議員らによるこの会議は G20 サミットに先立って開催され、中国政府に対してはより厳格なスタンスを要請するためのものです。イタリア訪問後、出席大臣は11月1日から2日にかけてジャネーブのチベット事務局と CGA の情報国際関係省が共同で主催するジャネーブフォーラム2021に参列する予定があります。この欧州への公式ツアーは今年5月に就任して以来初めての海外訪問です。中キャンペラのチベット人コミュニティでは次期会長にカルサン・ツィリン氏と副会長にデンジン・ドルマダクボ博士が選ばれました。10月23日土曜日、オーストラリアのチベット人コミュニティ ACD では新旧役員の間で簡単な引き継ぎ式を行いました。台北のチベットオフィスは10月23日土曜日、台湾チベット福祉協会と共同で Finding Common Ground 2021と題された会議を開催しました。この会議では中米関係の変化を背景としたチベット、ウイグル、南モンゴル、香港、台湾の問題の進展をメインテーマとして議論が行われました。60名以上の学者、政治家、活動家、ソーシャルワーカーなどが参加し、チベットの大義への支援を表明しました。ダライラマ法王の米国議会金メダル授与14周年記念式典では、ヌルツィリン大王はチベットの言語かつ文化の保護と促進並びにチベット問題をめぐるダライラマ法王の代表団との対話に応じるように中国側に圧力をかける重要性について語りました。10月22日金曜日、
ヌルプツリン大王とチベットハウスワシントン DC のスタッフらは中東圏のチベット人協会よりこの式典に招待され、お祝いに駆けつけました。アメリカ合衆国で最高の民間人の栄誉である議会金メダルは2007年10月17日ダライラマ法王に授与されました。さらにチベットハウスワシントン DC はチベット人の子ども向けのチベット語学習をより強化するためには、北米の週末チベット語かつ文化教室の校長らとオンラインで会談しました。20の教室の校長28人がこの会談に参加しました。ヌルプツリン大王は中国政府の支配下にあるチベット人が言語やアイデンティティの危機に直面していることに語り、保護のためにさらなる努力をしていくように訴えました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回会いましょう。良い週末お過ごしください。